今日は私、ジェッチバイ HRJ が大家ですが、司会を務めさせていただきます。あと、歴史大学名誉教授の吉野先生にご講演をいただきます。で、あとでまた、ですね、吉野先生、お話がとてもうまいんで、最初の1時間弱は、このゴルフの話とですね、終わりましたらブレイクをちょっといただいて、もう一本メモリーがありますので、そちらの方で2つお話しいただくような形で、ちょっとご紹介は後にさせていただきまして、まず市川会長の方から一言、始める前にご挨拶。はい、すみません。マイクいいでしょ。はい、こんにちは。こんにちは。J1-11 川でございます。今日は大忙しい中、F1の技術講習会に参加したいと思います。今回は大谷にお願いして、そういえば教授ですね。おめでとうございます。ということで無料をお願いしますとですね、なんか講師を探していただきました。ということで今日は西野先生にオーラの話を。まあ何にしようかというわけじゃないですね。すみません、私がやってきた仕事をしようか。はいはい、よろしくお願いします。本当に太陽活動とかオーラというのは本当に我々の無線、楽しみの無線の活動と非常に密接な関係があると思いますので、今日は興味深いお話を聞かせていただくんじゃないかと思います。皆さんどうぞよろしくお願いします。先生どうぞよろしくお願いします。どうも。はい、ありがとうございます。始める前にですね、吉野先生のご経歴を簡単にご紹介させていただきます。現在吉野先生89歳でいらっしゃいまして、自分の車運転されてきまして、ちょっと海外の公園で出張された時に重い荷物を飛行機の棚に乗せようとしたらちょっと腰に来てしまって今、動けない。少し足が少し打つんですが、全然お元気でですね、まあ、全く私どもも負けちゃうぐらいの感じですけど、1929年5月1日に東京都でお生まれになりまして、学習院初等科、それから電気通信大学に編入学、それから、その後1953年に電気通信大学の電波工学を卒業して、ね、大学の、助手に任官されておりまして、ずっと電気通信大学とともに仕事をされてきておられております。で、1958年から60年に第3次日本観測、南極観測隊の越冬隊員として電波物理学担当で昭和基地に行っておられまして、ちょうどこの時に太郎次郎が生きているのを発見されたということで、時々その話をお聞きしますけど、映画とかテレビで出てくるような現物を先生も太郎次郎をご覧になっているというような経験を持っておられます。それから、助教授を経まして、学部の教授に1973年に昇格されました。から75年から77年の第17次の日本、南極観測隊隊長として越冬隊長ということで同じく昭和基地に行かれておりまして、その後電気通信大学のスカレーバーの通電波観測所というのがありますが、この所長を務めております。その後97年に、定年退官されまして、大学院の電子工学専攻の教授ということで、務めまして、97年から大学の名誉教授、電磁物理学の名誉教授ということで、務めておられました。で、その後福井工業大学の大学院の主任教授ということ、それから98年からは米国の IEEE ですね、電気電子学会のソサイティのボードオブディレクターということで、主任されております。で、同じく、リージョン10、コーディネート、アジア太平洋地域なんですが、そこの地区の担当ということで IEEE、同じく2007年からは IEEE の EMC ソサイティのボードオブディレクターということで、重要な位置を務めておられます。あとは現在は電気通信大学のコミュニケーションミュージアムと、行ったおられた方いらっしゃると思いますけど、その学術調査員ということで、名誉教授というところですね、同じく大学院のお仕事を続けておられます。で、あとは、他はですね、アマチュア無線連盟 JAL の電磁環境委員会の委員長をやっておられまして、
電子情報通信学会の環境電磁工学の研究専門委員会の委員長、それから顧問、あとは変わったところですと日本産学会の科学委員会の委員ですとか、日本産学会の文化学会の理事ですとか、そういうことでおそらく南極観測という関係があります、はい、あとはスイスの連邦工業大学の国際シンポジウム組織委員、その他いろいろとあの役職を取っております。で研究的にはあの今日もお話になりますので宇宙電磁現象ですとか地球宇宙電磁現象、あるいはミリ波の電波専門学ですとか、今日の話はあの先生の研究と、されてきたですね、まあ、ある意味で言うと体制的なお話を、まあ、多分2時間で全然足りないと思うんですけどもその中でまとめてお話させていただきあの聞きたいと思いますので楽しみにしていただければと思います。あとはですね、世界最初のヒマラヤと携帯の通信機の開発という記事がございまして、あのヒマラヤの登山でですね、昭和25年にヒマラヤの登山が解禁されたんですけども、ここであの無線機がですねやっぱり必要ということで、軍用の無線機ですね PRC300 を改良してあの小型にしてですね、それであのネパールに置いてこられましたっけ、うん、そうですね、ネパールにあの置いてこられたのがあったんですけど、それがですね一台戻ってきて最近戻ってきてコミュニケーションミュージアムに特別展示されているそうですので、これがあの 今我々が使っているトランシーバーの原型になったということで、一番最初 の、まあ、あの軍用のものを転用してですねトランシーバー化したという記念すべき1台目だということだと思います。それから、ですね、先生からあの JYXF の QSL カードを今日持ってきていただきました。さっきご無理をお願いして一個一個実質のサインをいただき残念ながら全員もありません。ね、どうしようかなと思って、あの後でですね、抽選にするか、何かの商品にするか、あ、特別にあの、はい、くださいとか一人一枚あげましょう。将来の電気筋だりの学生に。ありがとうございます。よしよさん、ありがとうございます。ということで、前行きが長くなりましたが、あの早速ですね、吉野先生のご講演を、お願いしたいと思います。はい、どうもよろしくお願いします。よろしくお願いします。一番古手だと思ったら J1KK の建設ですかあのだと思うんだけど、おいでになっておられてちょっとですが、間もなく私も90歳になりますので、今までやってきたことをそろそろまとめてやってるといろんなことがたくさんありますが、まあ、ちょうどその時にこのお話がありまして、まあ、私一番力を入れてきたのはやっぱりあの最初の三大三次で、南極行った時に初めてオーロラを見た。でオーロラを見たらどうもその頃どういうふうな機械を使って何を測ればいいかって何もわからなかった。でちょっとあの腰やっちゃったんで座らせていただきますけど、あの、どうもね綺麗なんですな、オーロラ行っても。ただ測れるのはそれまでに、他のノルウェーだとかイギリスだとかの連中が磁場の測定だけやってるんですよ。だから磁場の測定で明らかにあのオーロラ通ると磁場変動するんで、ですけどそれだけしかわからない。こっちも言ったけど何もこれから何をどうしていいかわからないという時の第三次隊、第二次隊はご存知のイタロジロしかいないんですよ。あと引っ返しちゃって本当の観測は三次から始まる。だから最初に基地の建設から、始めたわけです。で昭和基地発電機をつけまして配線を割らして、でスイッチ入れたらみんなギャーギャー文句言うんですよ。ものすごいノイズだと。つまり発電機のノイズ、それから昭和基地の地盤っていうのはね、下がねあのプレカンブリア紀という一番最初にできた岩石、古い岩石なんでの片麻岩なんですが、これが電気伝導度がものすごく悪い。だからそこでやってた空中でエンジンが回ってるようなものですからものすごいノイズ。
そこへ高感度 の, あのセンサーなんか置いたらみんな心が引くから、どうしてこう殺してやろうかと思ったんだけど、なんともしょうがないんで、発電機 の, その3層ですから、デルタだったのをスターに直して、真ん中を海まで一生懸命ワイヤーに当たって、氷割って中にやったんだけど、ちっともダメなんです。それからね、みんな困ってんだけど、とにかく、たまたまですね、そういうセンサーのアースをですね、全部設置をだけをまとめて、別なところへ、その設置したとこから600メーターぐらい離れた海水の中に別にグラウンド取ったんです。そしたらね、ほとんど止まっちゃった。それが今、EMC なんかの教科書を読むと、設置には必ずあれがありますね、設置のあれが直接の導水から信号設置と分けろという、あれにちゃんと載ってんですね。それ知らないでやったというのがまず面白い話の一つなんですが、それを消すのに障害来て散々苦労して、その間にオーロラが出てきましたが、オーロラはそれからだいたい25年ぐらいオーロラの研究に従事しましたが、そして今ではもう当たり前になっちゃったというところです。で、その辺のところを今日ちょっとお話ししようと思いまして、でまずこれはですね、ちょっと電気、オーロラの話は、ね、暗いほどいいんですこれは、まあ、昭和基地 の, 僕が行った3時の時今立派になってますけども、3時の時にはこれしかなかった。で、このところで、まあ、その今言ったようなことを始めたわけです。で、オーロラの機械やなんかも取り付けてというんで、そのこういうところに作ったのがあれあるかな、これ無線灯ですね。これが食堂で、これが居住棟で、居住棟の上に変なものが乗っかってるのは私が勝手にくっつけて、後で散々怒られたんですよ。雨漏りの種になっちゃったんですよ。その装置です。で、まあこんな建物、今これは2つぐらい残してありますが、食堂がなくなって残ってます。で、これはその時の第3次の隊員で、2次の時にそれぞれの項目に1人ずつ隊員をつけてやったら、宗谷という泥船ですが、あれが入れなくて、それで帰ってきた。で、3次はなんか一騎当選じゃないですけど、いろんなことができるやつがいて、僕はできるとは思わないんだけども、隊長に対して隊員に選ばれちゃう。ここにおりますけども、でこれこの14人でまず伝統を始めたと。でここにいるのが太郎でして、だからここに太郎と次郎がちょうどその我々の隊、この話をちょっとまた1時間ぐらいかかっちゃってまあちょっとあれですけど、例 の, あの映画は全部デタラメでして最初に全然寄ってこない、ついてですね、僕一番の部屋に行ったんですが、犬がいるのは分かったんだけども、ずーっと遠くにいて全然寄ってこない。そばへ来たのは3日目ですね。で、若い君ってあそこに、電波犬にいまして、彼ですね、彼はよくご存じだろうと思います。今この半分はもう動けなくなって死んじゃってますけど、まあ生き残りが、これが村山隊長、越冬隊長。でこれは通信士で、電通大の前の講習所の時の卒業生でした。で、まあこんなのが集まって、
これだと南極の地図でして、これあのここの先が南米につながります。で昭和基地ここですね。でこの辺がオーストラリアですが、だいたいこの位置ですね。ここが昭和基地で極点、ここが一番高いんです。4000メーターぐらいの氷の大地のがあります。で内陸に行きますとね、もう360度の地域で年中あのこれカタマティックウィンドって言って、高いところから低いところに吹き下ろす風があるんですが、それがあの絶えず吹いてます。風速10メーターぐらいのところもありますが、絶えず吹いてるんで地面がいつもあの平らにきれいに積もらない、雪がもうこういう風で吹き飛ばないです。まあオーロラが出てるわけですよ。で、これをこうどういうふうに物理的にちゃんと解析するかっていうのをいろいろ考えながらエットワーク。でいろいろ見てますと、太陽周期と磁場エネルギーっていうのはあの太陽はだいたい11年周期で静かになり、それから活発になり、全部静かになる、ワンシーズン。だいたい過去1700年から、これ後で太陽の、ここで怪しくなっちゃったんですね。この辺から後ろが、現在非常に怪しいんですが。で、太陽をどうしてその磁場が出たり、そこにあのいわゆるフレアって言いますが、磁気嵐ができるか。太陽はどうしてエネルギーを持ってるかというんですが、これ太陽です。で、これ磁場です。太陽の表面。と太陽って自転してます。ここは全体的気体ですから、赤道の方の速度は風速が速いわけです。だんだん速いのに磁場がついてきますから、巻き込んでってぐるぐるぐるっと巻いちゃう。で、もうこれでおしまいってところでパッと終わりになって、今度は逆方向になります。11年ごとに太陽の磁場っていうのは下向いてる時と、こっちから見てこう上向いてる時と、下向いてる時が11年ごとに。しかしまあこういうふうにして磁力線がここから巻き出してこう来て、ここでこの先が来て、それからまた逆に向きに巻いていく、非常に複雑な磁場なんですが、そうすると黒点っていうのはこう出てきますが、これは黒点なぜ出るかこの後でお話しますが、その黒点の方向がプラスマイナスのこういう なんで2つあるかっていうと、磁場があって大気が全部あのプラズマ状態、電離状態ですから、あのそこへ磁場があれば中性にはならないですね。必ず磁場に対してプラス側に行くのとマイナス側に行く粒子が、ですからプラスからマイナスに電流が流れてるんです。これあのこうで、それがあの11年周期になるとこれ逆になるんですね。こっちがプラスのやつとの位置が変わってまいります。でそういうようなことがだんだん分かってるうち分かってきて、太陽をよく見るとどうもその静かになった、さっきが巻き戻る、ギュッと巻いたやつが戻ったというところがここなんですが、それからこれがあの黒点が出始めるの、だいたい高緯度のところから出てきます。太陽の上の上下の高緯度で、だんだん年が経つにつれてだんだん赤道近くに来て、そしてここで、ま、磁場が強くなるからまた元へ放電して、またこういうっていうんで蝶々のようなあの配置、11年ごとにあの太陽の表面の黒点の位置ってのは変わります。で、黒点の数もこういうふうに11年ごとに変わってきます。で、大きい年は非常に荒れる、たくさん黒点が出てアマチュア無線ではなかなか面白い時です。それから今ちょっとこの辺になっちゃって甚だつまんないという時期になってますけど、でその黒点のあたりをよく見てますと、今言いましたように必ずプラスマイナスがあって、
この間に電流が地あの太陽の表面のところの磁場がほどけて少しこう顔を出してつながったこういうものが出てくるわけです。そうするとこれ磁場がここから出てこういうふうに必ずこの U の字になって、でこの真ん中にプラズマが集合してきます。これはその集合した一番エネルギーが高いところで必ず黒点というのはペアで出てまして、そこからこういう磁力線がこうそれぞれ U のつながっているわけです。これがまあ黒点の構造ですけども、そしてそういう黒点が太陽のあちこちにこう出て、これはまあ大体こっち向きに動きます。この図で見ますとこっちで左から右に、そうするとこれはだんだんこう移動してきまして、見えてきて真正面になるあたりに来てまた隠れていっちゃう、そういうことを年中繰り返していると。まあそこをですね、いろんなフィルターで望遠鏡のフィルターと同じですが、電波使うんですけれども、だいたい紫外領域と、それから、ブルー赤外領域と、それから普通の下記領域とでやりますと、それぞれこういうところにあれができてるわけですね。ちょうど地上の台風なんですね。渦巻きなんです。ただ地上は中性大気ですから渦一つきゃできないんです。ところがこれはプラズマですから、片方がこう回れば 逆向きにこういうふうに回ってる。次の11年の時はこう、ま、こういうふうに巻く、そういう渦電流ができまして、そうすると巻くとこの真ん中は電流が集まるところは、この真ん中っていうのは非常にプラズマ密度が高くなって、そして周りよりも明るくなるんで、ですがそれフレアっていうんです。でその脇は逆に集まっちゃうから、逆に周囲の温度がより下がるんで黒く見えるんで黒点と、黒っていうか暗く見えると温度が下がって、で上がったところはこういうふうにだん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 集まってきますから、そのうちにもう限度に達しちゃって、これは別な周波数って言ってますと、こういうところがつながってるんでよく見えますけども、磁場がつながったこういうオメガみたいな格好になってます。これもそうですね。でこれがうんと真ん中の電子密度が高くなると、今の話ですが、この黒点のところへ両方から逆流の渦でここのところへどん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 集まって、だんだん明るくなって、非常にプラズマ密度が高くなると、ここで核融合反応を起こします。核分裂じゃなくて核融合。そうするとここエネルギーがたまる。そうするとここにこういうふうに太陽表面から来てこう行ってまた帰ってきて、太陽表面の磁場へつながってた磁力線がこういうふうに中心では蓋したようになってますね。でここのところへすごい磁場ができますとドカン、そしてこれは磁力線を中を引っ張ったまま外へのフレアのガスというのは、ガスというかプラズマの流れは飛び出す。でそれがここでドンとやると、この磁場はそのままこの塊がですね、ちょうど、いいと例えがないんだけども、太陽がまあ痰でも吐いたとペッとやったとすると、痰がその磁力線を引っ張ったままですね、ここでですね、フレアって言いますが、その今あれが爆発が起こって、これ引っ張られて磁場を引っ張ったまま地球の方へ飛んできます。これは通常の時でもソーラーウィンドと言いまして、この表面からだいたい地球の周辺で200キロ毎秒、200キロメーターから400キロメーターぐらいの速度のプラズマの風が吹いてきて、まあ300キロという平均を出して、それを追い越して
1000キロぐらい、800キロから1000キロぐらいの炭が飛んでくるわけです。プラズマの炭で、これが実はオーロラを作る種になります。地球まで大体25時間から40時間ぐらい、そのこの最初の初速度が大きなあのコロナですとスバーンと速いですし、あの弱いやつはゆっくり来ます。ちょうど地球の面に向いた方に時にやらないと地球の方へ来ません。これ太陽回ってきますから、それぞれの方向へ出てきますけども、あの地球に影響があるのは大体地球のから見て正面付近に近いところで、フレアが爆発が起こりますとそれっとこう構えるわけですね。でいろんな準備をしているとバーッと地盤が崩れ出す。二十何時間経つ。でそれはですね、地球の磁場を知らないと話にならない。で地球はどういう格好をしているか、これは地球です。通常北極と南極が、こういうとこありまして、これ本当はこう8の字になってる。ところが太陽風がいつもこっちから数百キロの速度で来ますから、だいたい歩いたら地球の半径ですが10倍ぐらい。だいたい6000キロですから、まあ6万キロ、10倍ですから6万キロですね。そのくらいのところにこういうプラズマの塊、なぜこうなっているかというと音速以上できますから、音速の衝撃波がこの表面にできている。で夜側はといいますと、これ風がここから太陽風がスーッとこう通り抜けてきますから、後ろの地球磁場っていうのはいつも引っ張られてて、ずーっと長いので、大体どのくらいですかね、そこに書いてあるんだけども、600万キロぐらい引っ張ってる。それで、ですが、ある程度、緯度が下がると、その影響がなくなって、初めてつながるんです。でその外側はまあこういうふうにって、ここにプラズマが溜まるんです。この斜線が引いてありますけども、プラズマが溜まるところがありまして、そこはこうオール、割ってきないんだけど、いやいいですじゃあ大丈夫ですね。いやいいですよ、はい、であれはね、ちょうど後ろに板状に地球の夜、真夜中に赤道付近で真上を見ると見えないんですけども、粒子が、あ、すいません、どうぞ。粒子がいっぱい溜まって、ちょっと飛ぶかな。僕らが待ってくれて。ありますか。でね、これテール。プラズマのマグネットテールとかマグスフェアという名前で呼んでおりまして、実は地球は自分の太陽から直接入り込まないで後ろの方から入って、この初めてつながっているこれ、それが実は風、さっきのあれがありましたように、
強い風が吹いてくると、つまり痰が飛んでくるわけです。そうするとその痰の中の磁場が地球の磁場と反対に下向いてるときに、外側の磁場と地球の磁場が連結して口が開いちゃうんです。それでだいたい1万キロぐらい押されちゃいます。それから後ろの方は弱い磁場ですから、太陽の磁場、これですね、それと地球の磁場が同じ方向にっていうか、というふうにつながっちゃうんです。こうなった時にオーロラです。でこれがもし北向いたときに言ってると、そういう磁場が飛んできてもですね、もちろんです。オーロラ起きてもなんか変なちょっと軽いのが出るだけで済む。このそうするとこれがこうなりますと、こことこへ電流が流れます。つまりよく考えてみる、これ方向きで磁場が下向いてますから、向かってこの黒板の後ろ側の方へ向かってはプラスが集まる。でこちら側はここのところへこう物電流できてますから逆向きです。そうするとそこでここにあったプラズマはこういうふうプラズマっていうか磁場ですね、磁場はこういう向きの渦磁場ができて、ここがその取られちゃうわけですね。こことはこのプラズマの圧力と真ん中の圧力がバランスしてるんですが、それが片っぽでこう電流が流れますから空間電流ですけど、それでここにあるプラズマが数が減ります。だからここのところでちょん切れるんです。でちょん切れますと今のところですね、こういうこのところ今考えますと、朝側はプラスがチャージされ、それから昼側、夜側は電子ですね、エレクトロンがチャージされてるから、こういう電流が流れる。どのくらい電流が流れてるかというと、だいたい10の12乗アンペアかワットぐらいというと、だいたい日本よりもそうですね、地球の半分ぐらいの地上の発電所トータルしたぐらいの電力の電流が流れます。マグネットハイドロダイナミック発電っていう電磁流体発電、それでここのところがなくなっちゃって切られちゃって、ここでこれがちょん切られた残ったやここのプラズマがこの外側、これクローズしてると中に入れませんね、あの粒子は、うん、外側で曲げられますから。そうするとそのここのところがバンアレン帯になるんです。でそのバンアレン帯の外側を回って地球の南北のこういうところへ、少し後ろの夜側のところへ粒子が落ちてくる。でその落ちて散らすとどうなるかというと、このオーロラの粒子は非常に強く効きます。と普通は電磁界電解っていうのは平行にできるんですけれども、この粒子が非常にエネルギーが強いので、こういうふうな曲がったこういう形になったのを引っ張られて、プラズマのそのあれがですね、少しオーバーって言いますけど、まあ、あのオーロラの出るためにこれが曲がってくれないとオーロラ出ないんですけども、そのこういうふうな歪んだ磁場ができて、そこで加速をされますから、地球の後ろにあったプラズマがこれ急速に落ち始めます。で落ち始めるとだんだんあのエネルギーが大きくなり、速度が大きくなりますから、最後にだいたい100キロから200キロぐらい、一番強いところは100キロぐらいですが、そこで光り出す。でその下をこうやってオーバルと書いてありますが、これはあの地球がちょうどあの、回転軸と磁場の軸が11度ずれてるもので、これが落ちてくるところを地球が回ってくる、それトレースするとまん丸にならないで、ちょっとあの楕円になりますから、その見えるところをオーラルとオーバルで、これは極点には見えません。必ず極点の後ろ十数度のところに現れる。だいたい69度から70度ぐらいずれたところに見えます。でそれが
これを見たところ、これ昼側の、でこっちが夜側としますと、見える、オーロラの見えると粒子が落ちてくるところは、夜の方が低緯度まで下がって、かつ、あの粒子の量が非常に多いということになりますね。とにかく、これがオーロラオーバーです。で、さらによく見ますと、オーロラオーバーはここなんですが、いや、大丈夫。このところですね。で、ここからプラズマ流れ込むと、その極域のオーバルの中の電流はこういう渦で、それからその低緯度側はこういう、こちらに書いてありますようなこういう電流が流れて、これはだいたい100キロぐらいの高さで、ドップラーレーダーを使って測りますと、こういう関係で夜から昼へ電流が流れて、赤道のところは。で、オーラオーバルのところは今度はそれが逆流して、ここで一つの渦が、こっちの渦ができるという形で、地球の、まあ、上層の電子のように高いあたりのところで、オーラから落ちてくる粒子が広がってきます、極域。そこに入るだけじゃなくて、全体に広がっていきます。で、なぜ光らないか。これは量子力学物理の方は難題ということになりますが、一番光るのは酸素です。酸素のね、アロナイズします。そうすると、酸素っていうのは、これ、ゼロが核の表面。そこに2本線が引いてありますが、酸素は2つ電子を持っています。2価ですね。ですから、2つの電子のことを出るんですが。またある。緑のもの。持ってくればいいかな。どうもすいません。これ2本あるのは、電子が2つ別々に。これ、電子ボルトですね。で、いった電位です。のとこ回ってます。そこへ粒子がバーッと入ってくると、うわっと持ち上がって、ここのところへ。これ決まってるんですけれども、1.967 エレクトロンボルトのところへ持ち上げられる。さらに強い粒子が来ると、オーラからの粒子のエネルギーが加わると、ここまで持ち上がる。だいたい 4.19 エレクトロンボルト。そうすると、これは 0.74 秒ここにとどまってますが、それが 0.74 秒するとリラクゼーションフォールで起こってきます。回転しながら起こってくるわけですから、それで光が出る。で、その光の波長が 5577 ムーストロンです。ですから、私の車も電話番号もみんな5577になってますね。で、ここで不思議なことに、ここまでは簡単に落ちます、0.74 秒で。ここから下は、ちょっとここに溜まりまして、110秒経って2つの長さ、電子が2つありますが、その電子の片っぽは6300オームストロム、こっちが6363オームストロムという2つの赤い光が出ます。これはオーラルのレッドライン。で、同じく窒素でもこういうふうな現象ですが、ほとんどのオーロラ青く光って見えてるのは、草色みたいな色してるのはこれですね。で、ここはね、110秒かかるから、なかなかこれから下まで落ちないうちにまたどんどんエキサイトされて、ここにたくさん溜まるんですね。それで、そういう光が出ます。で、赤が出るときは上の方は、あんまり溜まってなくて、ここにいっぱい溜まってる時ですね。それ時々そういうのがありまして、それから高いところへ行きますと、粒子が数が少ないですから、なかなかすぐ結合して落ちないでフラフラしてるのが、こう110秒がありますんで、強いオーロラの時に、例えば稚内とか北海道とかひどい時には、東北地方でですね、空が赤いと、北の空が赤い。
それで消防自動車の嵐が出動したんだけど、いくら言っても、内容と向こうが高いなと。それは地球が丸くなってまして、で近いところはこの、このところが見えてるわけですが、これは、ね、高いところでしか起きない。で、高いところっていうのは地球から見るとずっとこの接線が上上がるから、割に遠いところで高いところのオーロラを見て、消防自動車を当てるわけですけど、しかし、まあ、そういうオーロラはなかなか出ないですね。で、そういうふうになりますと、まあ、これは昭和基地で見てるわけですが、こういうふうな、よく見ると、数字状になってます。この数字は何か、地球の磁場、磁場に沿ってこうぐるぐる回りながら落ちてきます。遠磁力電流ですから、こういうような、で星がこうあります。こういうふうに、オーロラっていうのは、光の、そこの磁場構成がよくわかるんです。で、これコロナって言いまして、ちょうど真上、落ちてくるビームの真上のに落ちてくると、下から見れば、うわーって広がって見えますね。それをコロナって言います。これなかなか出ないんですよ。1年に、まあ、ほとんど数10回出るようなアクティブな太陽が、時は非常に我ですけれどもあります。僕が最初に言った IGY があった三次隊の時は、黒点数が200ぐらいな、最大200ぐらいになりますと、時はよく出たんですが、今はもうこんなほとんど出ないです。残念ながら。で、これはまた別なオーロラで、太陽のその放射したエネルギーの、さっき言った単粒ですね、プラズマの塊の中で、さっき申しましたように5577オームストロンまで持ち上げるだけのエネルギーは持ってないけれども、低いエネルギーだけども量がものすごく多いと、電位が。そうすると空中が真っ赤になる。これめったに出ないですけど、赤いオーロラ、まあ、思い出ですが、3時の時に飯だぞってんで、サイレンが鳴って、でちょっと仕事してたんで、ちょっと遅れてドア開けて外見たら真っ赤なんでね、うわー火事かなと思ったら空が赤いんですよ。で、そのすぐ食堂と行ってドア開けたら、お前外真っ赤だったら、いや、バカにこんなことあるかなって言ったら、誰か一人出て、本当に赤いって言うんで、みんな出てっちゃって、飯だけ残ってると。そういうことになります。これも非常に貴重なオーロラです、ね。これがオーロラはどういうふうに出るか、私がトロムゼで撮ってきたんですけれども、全天カメラといいまして、オールスカイカメラですね。で、だから皆さん地上に寝っ転がって真上を空全体を見たと、空全体が映ってるわけで、最初下のこっちは遠い井戸側からだんだん、さっき言いましたように粒子がたくさん入ってくると程度がずれてきて、真上が、これはもう珍しいんですよ、こんな真上の、それでこれだんだん北の方へ移動しちゃいます。で、今度は北行ったやつが帰ってきます。帰ってきたのはこれですね。これでまたもう一遍前提に広がってると。でこれ元に戻りました。これまず北の方から降りで、自分の見てる位置をあたりをこういう膜状に来ますから、その膜がまだこれ行ききらないで南の方にあります。で、いよいよ本流が来て真上で、そしてやや北のこれ一度ここでピカピカやって時間を入れてるんですけども、でそのちょっと静かなんですが、今度は行っちゃったやつが戻ってきます。上から来たで、戻ってきたやつがまたここで空中に広がりますということで、これがまあ一つのオーロラの一
晩の典型的な、しかも非常にこれ珍しいし、こんだけうまく出てくれってめったにないんですが、たまたま私腰をひねったのはこのせいもあるんですけど、飛行機で行って、取って、でまあトロムズ行って、取って帰ってきて、その次キルナへ行くと言って帰ってきて、シンガポール行って帰りの飛行機で荷物を棚に乗せるときに、やっと上げたら上がったつもりが滑り出したんで、変な姿勢で止めたら脊柱の一番下3つが圧迫骨折で、それで今こんなになってますけど、シンガポール航空だったんですけど、まあアメリカの大統領の仕事だったんで、結局3000ドルで納められちゃったんですけど、まあこういう立派なオーロラは今ほとんど無理でしょうね。太陽がちょっとそれだけの電気がありません。これはもう素晴らしいんですよ。3時、それから17時と、それから何遍も北極側でもオーロラ見てますから、これだけ見事に行ったやつ、ほとんど数回ですね、見た。ですから、まあ、非常に貴重なんで、これ、ここ入れたんですけど、まあ、こんなもんなんですよ。運がいいと。運が悪い、今、運がなかなか問題ですけど、今、太陽が静かすぎちゃって、全然出ないんで、行ったはいいけど、全然出ないで帰ってくることが非常に多いんですが、まあ、とにかく太陽の表面のコロナを見ていて、コロナが左からずっとこう行って、フレアがバッと出るところが地球の真正面ぐらいな時には、もう大急ぎでピーク行けば、だいたい1日半ぐらい後にこれが出ますから、これがコツなんですけどね。ただ待ってたんじゃん、だったら出てこない。まあ、これこういうことです。これはまあ、僕は今、非常に得意になってるわけです。取ったよって。では、そういうことですが、今問題の話、ちょうど出てきました。これが太陽の、これですね。ちょうど2008年、9年、10年、本当も全然北天ゼロ出なかったんですよ。で、毎日太陽見るんですが、北天はない、全部真っ赤。で、一体どうなったんだいって言ってたら、2年経って、やっとこう少し出てきました。今またこうなって、この16年までしか書いてありませんが、この辺書きようがないんですよ。ポツンポツンしか出ないんで。で、まあそういう状態が今続いているんです。非常に、まあアマチュア無線、まあこういう時どうしようもないですよ。どこにも何もないんですから、太陽の表面全部ここにちょっとまあ毛があるだけです、ね。で、今こういう状態が続いてます。まあこれはその時のまあ、放射されるエネルギー、太陽から出てくる放射されるエネルギーの、ゴーゼスっていうのは人工衛星で、違う高度、このジュートの違うセンサーでレベルを測ってるんですが、普段はないんですけど、その粒子が出て、赤外あるいは紫外線が出ると、青、紫外、赤が赤外ですが、暴れ出すだけで、これは非常にオーロラが出るとき、こういうときは、まあ、まさに我が方へ向いた方向で非常にアクティブなオーロラが出てますから、このときフレアが出たら、それと、まあ、簡単にはいきませんけど、極域まで飛んでいけば、ちょうど着いた頃、いいオーロラが出るということになります。まあ、これでその、まあ、ほとんど我々が観測しているのはこのゴーズという、これは15の方ですね、10とか15とか、たくさんゴーズ上がってますけど、それでそこにおけるその、放射量ですね、粒子の放射量の
レベルを測って、オーラっていうのは一体何だろうかということになりますが、そうするとそのオーラの今光だけのお話をしましたけれども、実はオーラが出ると電波なんです。で、オーラの電波って実は私も発見者の一人の最初の時が周波数は非常に低い。耳に聞こえるぐらいから数キロヘルツぐらいまでの間の低い周波数で出てきて、一番強いものが出ます。オーラについての光、電波で、これはここにありますように、電波、最初はですね、どうしてその空間で電波が発生するんだろうということを我々はまず研究したわけですけど、その時に最初に、サイクロトロン周波数っていうのはそこの磁場と電波で一定のサイクロトロンの周波数ですね、サイクロトロンってのはその磁力線の周りを回る電子の回転数ですが、それが電子だけ回ってるんです、最初に。それを静電波と言います。で、静電波が出てから磁場の作用です。こういう渦が出るようができればそれに伴ってこの電磁波が磁場の作用してますから電磁波になって、そこから電波が出るんですね。つまり発信機なんです。自然発信機が静電波のです。で、それからでオーラが出てくると粒子が非常にたくさん高いエネルギーの粒子が出てくる。そうするとこのオーバルを中心にしてヒスというのは割に高い周波数でチャーッと打ち出す。それからサイクロトロン周波数はブーとかビーとかいう、それからその一番外側に操作もちょっと高い周波数で V 字型にこう位置が緯度が変わるとヒューウーっていうような、そういう感じの波、そういういろんな波が出るんです。オーロラってただ光がきれいだけじゃなくて電波が出る。で、その電波というのは実は自然放射であって送信機もなければアンテナもない、何にもないんだけども、空間で電磁界の変動で自然に発生する電波、これが実は宇宙の中を駆け巡っている。それぞれの星だとか、ブラックホールだとかいろんなものからいろんな波長の波が宇宙は今駆け巡っておりまして、そういう自然電波をやるというのは非常に面白い。で、私はそっちの方に進んだわけですけれどもで、その磁場ってその速度でどんな周波数が出てくるかというそのですが、それはその磁力線の一番基本になるのは静電波がどのくらいの周波数で、その磁場なしで静電気だけの電子だけの最初の周波数っていうのは電子の質量とこの関係で先ほどの周波数が、でこれからうわーっといろんな波になって出てくる。これが先ほどのと同じで、その今言った、ここのこういうところへですね、こういうところはみんなそういう運動を起こし始めるわけで、じゃらじゃらとこういうところでそれぞれサイクロトロンから自然電波がどんどんいろんな周波数が出てくるわけです。この辺は高い周波数ですから、だんだん。で、それでオーロラプラズマジェットという名前なのから出る波というのがありまして、これが地球が実は電波星である、地球っていうのは電波星なんですよと。その自然電波が必ず出るんで、だいたいオーロラキロメトリックラディーションとして、この辺の4000キロ5000キロぐらいのところが一番それが卓越するんですが、周波数にすると数百キロヘルツです。で、東北の飛んでった人工衛星なんかがですね、帰ってくる
何を目指して帰ってくるか、そのオーラキロメトリックのラディエーションの周波数を探しながら帰ってくるんです。どっちから電波で誘導もしますけど、そのあるところに誘導はしますけれども、彼らの、衛星が地球に戻るときは、オーラキロメトリックラディエーションっていうのの周波数、数百キロヘルツですが、それを中心に見ながら帰ってくるんですね。帰りの灯台です。っていう、逆に言えば、そういう波を出す電波星である。で、これを周波数とその衛星に積んで測ります。そうするとね、2種類の放射が。1つは、これ、これ、この下のところを拡張してるわけです。これ 2.5 キロで0で、これ20、周波数高いですね。で、この下だけを見ると、こういうところに構造の電波出てないとか、これ、出ない方。これここは例のそのサイクロトロン周波数なんですが、その間で出てるんです。これ間で出てるやつは割にオーラの外側で出てくるんで、その操作ノコギリの刃みたいに出ますから、操作というこういうハーモニックが現れるんですね、下の根元の周波数の。それからもう一つ、オーラで一番よく出るやつはこれで、これは私の発表なんですけども、今度は逆にサイクロトロン周波数のところで最大になってます。で、それがこれ、ここに横に並んでサイクロトロンの静電波が出てるんです、これ。静電波を絵でちゃんと目で見た。初めてです。で、これがすぐ、静電波の渦ですからすぐ電磁波に移動します、磁場に。で、それがこう周辺にラディエートしていきます。これがこう放射していくわけです。で、これがこれが基本になりまして、これもの今のプラズマのその静電波ですが、それをこう大きく書きますと、ここに線があるのが静電波ですね。それから発生したい電磁波は高い周波数を含みながら広がっていく。そしてこれはピーギューギューっていうのはチャーっていうのは、ちょうど受信機の RF の原稿最大にした時出るような、ああいうシャーっと音になったやつが出てる。これはオーロラが光るところに必ず出てるんです。これも同じような波動で、ちょっと猫のひげというあだ名をつけたスタンフォード大学のヘルベルという教授なんですが、やはりこれも静電波ですね。ちゃんと静電周波数のところでピークが出て、でこのハーモニーが出て、それがこう変な風に曲がってる、まあ例が一つ見つかって、これ猫のひげだっていうんですけど、キャッツムスタッシュという名前で呼んでる、まあスタンフォードの連中が呼んでましたけど、まあこういうような波動の衛星で測りますと、オーラの周りで電磁波が出てるんだ。で、その電磁波っていうのはアンテナの送信機もないんだけども、そのオーラで起こる粒子の移動でもって静電波が発生して、その静電波から電磁波が誘導されて、誘起されて広がっている。それをオーラルノイズというふうに言っています。で、まあそういうサイクロトン冷気による電磁波の発信っていうのを随分私も調べまして、やったんですけれども、まあとにかく何もないところでも出るんですよ。オーロラがないところでも出るんです。それは例えばブラックホールから出てくる強いX-rayですね、というようなやつだとか、そういうようなことでサイクロトロン偽放射の他にもですね、純星とか銀河だとか、高いエネルギーの領域
から田中信教党の本社があって、そしてそれが我々の周りにレジャーとしてやってくると。でさっきの AKR でありますが、地球も電波星の一つでありまして、オーロラキロメトリックラディエーションといいますけれども、大体落ち込むその磁力線の上で、大体数百キロヘルツの電波を放射します。でこれは非常に宇宙空間によくこの周波数も届いてるんで、まあ、人工衛星がそこに入ってくるよというようなことで、そのオーロラキロメトリックは、まあ、これはあの指標で、ここでオーロラが光ってるんですけども、この辺がエレクトロスタティックウェーブが、で、こうオーロラで、この辺で電磁波になりますが、この上のここのところにかなり1500キロ、この辺が1500キロですから4000キロぐらいのところに、ちょうどこういうようなあのダイポールみたいな放射量が、放射位置がありまして、それがちょうどエネルギーが、落ちてくるエネルギーが、オーロラがなくても弱いですけども、ちゃんと常にこのキロメトリックウェーブは放射されていますので、地球の探すのに非常に便利だということで終わったんです。オーロラの話は終わりにさせていただきます。ご質問その他、ご質問ディスカッションどうぞ。大体私